今日はトロッコ列車に乗りに来ました。うちはうちだけの T チューブ道を目指してんねん。駅舎も風情があってな。駅弁の予約忘れてしもた。グルメ系 T チューバーうしおちゃん、今回も実力発揮させてもらったで。電車に乗って駅弁とかご当地グルメを紹介しながら、将来は企業案件はうちはこれで天下たる。